いつもロペライオチャンネルをご覧いただきまして誠にありがとうございます。ありがとうございます。はい、今回ご紹介するお車はですね、レクサス LFA なんですけども、お相手はファクトリーセンターから一級整備士のイゴルさん、来たということはですね、レクサスについてのメンテナンスのあれこれなんかもお伺いしたいなと思いますし、見てください、こちらご誓約者というふうにあります。はい、そうですね、愛知県にお住まいの N 様、この度はですねレクサス LFA のご購入をいただきまして誠にありがとうございます。ありがとうございます。はい、今回はですねその N 様からですね、また記念になるんだと、ロペライオチャンネルでぜひインプレッションしてくださいと、ちょっと緊張するんですけどね、ご契約代の車をインプレッションするのは緊張するんですけども、丁寧にレビューさせていただきたいと思います。そして今回はですね、この N 様もうね、かれこれもう何台も買っていただいてるんですよ。その担当セールスも今日は登場して、直接 N 様にねお礼を申し上げたいということだったので登場していただきましょう。はい、では小林さんどうぞ。ね、ご無沙汰してますね。ご無沙汰します。はい。練馬店、セールスの小林と申します。よろしくお願いします。はい。小林さん実はですね、ロペライオチャンネル見ていただいている方は分かると思います。2回目ですよね。そうですね。はい、2回目ですね。はい、新入社員紹介で1回出ていただいて、裏カンスパイダーですかね。でその後サブチャンネルで愛車紹介といって、ベントレーを買ったりとかですね、例の小林さんだったりそれこそ川口さんのチャンネルでね、サンタクロースの格好をして登場した、あの小林サンタでもあります。今回ね、小林さん改めて、N 様で紹介してほしいってことだったんですけど、大丈夫ですか？大丈夫です。N 様とはもうどれくらいの付き合いになるんですか？令和3年なので、もうかれこれ2年ぐらいのお付き合いになるんですけど、始まりは本当にお客様からご紹介で993の RS を購入していただいて、そこからがスタートでございます。そこからどんな車に、そこから991のスピードスター、GTR を、ニスモと、あとこの間 T スペックをご購入していただいて、で LFA は2台目でLFA を以前にも買ってるのに、またもう1台、そんなケースありますか？買いすぎですなので、経理すると本当に9代目を今回ご制約いただいておりまして、実はですね、もうほとんど完全リモートでご購入していただいておりまして、お会いしたのって本当に一度きりあとはもうお電話と、LINE ですごい全てさせていただいておりますので、そうですね、本当に頭が上がります改めてありがとうございます。はい、ということで引き続き小林はですね、今練馬店で、営業主任になるんですか、ね、そうです、主任になるんですけども、トップセールスということでね、これからも頑張ります、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。すいません、じゃあ小林さんありがとうございました。ありがとうございます。もっと痛かったら言っていいですか？大丈夫です。失礼いたします。ありがとうございます。ではということでね、ご紹介していきたいと思いますけど、スペックはですね、もうこちらにある通りでございます。で、レクサスなんですけど、この LFA、当社でいうともうこれ16代目の販売になります。メンテナンスもうちでできるというふうに彼が言ってるんですけど、そこはどうなんですか？本当にできるんですか？もう本当つい、先月、で、うちで点検と、消耗品オイル交換の方をさせていただいてて、そう、点検12ヶ月点検、そうですね、で、こちらも、納車前、で、オイル交換なり、を作業予定です。なるほど、担当は僕が、させていただく、イゴルさんがやらせていただくと、イゴルさんって言うんですけど池内さんですね、正しく、ね、下の名前で呼んじゃいます、いえいえ、なるほど、で実際これは過去そのメンテナンスでどれくらいの費用がかかってこんなメンテナンスがありましたとかっていう、その前回が、1回目のオイル交換で、その時に、動画も撮らせていただいてて、なるほど、ぶっちゃけファクトリーで、そうなんですよ。で、今多分ネットでこれの整備 の、あの動画、オイル交換だったりとかっていうのがほぼほぼ上がってないんですよ、海外とかで。なんで初公開で多分公開するかなと。タイミング合えばこの概要欄、そうですね、多分入ってると思います、
載せられれば、はい、あのでもちょっと不安なところもありません？大丈夫なんですか？だってうちレクサス の, そのディーラーじゃないじゃないですか、はい、中古車専門店の整備工場で、はい、この LFA 世界に500台しかない LFA のメンテナンスをして大丈夫なのか、はい、これ大丈夫なの本当に？そこは、うん、まあ、やっぱ普通の車じゃないんですね。実際オイル交換だけだったとしても、うん、結構細かいいろいろ気をつけなければいけない点があって、うん、そこはしっかりとあの正規の正しいやり方っていうのを、受け継いでこちらでやってるので、はい、そこはご安心してあのお任せいただければと思います。でこれオイル何リッターぐらい入るんですか？これは実際にオイルが入るのは、だいたい8リッター、まあ、7、8ぐらいなんですけど、実際オイル交換で使うのは、はいはい、まあ、16から17リッターぐらい使うんですよ。なぜかというと、ほうほう、2回フラッシングといって一度オイルを入れてもう1回オイルを入れてっていうのをやるので、オイル交換で、まあ、約16から17リッターぐらいのオイルを使います。はい、で費用どれくらいかかるんですか？費用と時間です。時間としては、はい、まあ実質2日。本当にオイル交換だけで2日かかるの？はい、ずっと丸々作業してるわけではなくて、一旦あの冷やさなきゃいけないんですよ、エンジンを。それでどうしても翌日に続きをやるっていう形で、まあ、2日になってしまう。で、まあ、工事に関してですけど、まあ基本的にお店で正規のところで、はい、お願いする、だいたい工賃として、まあ、10万ぐらい、そんなかかるの？はい、マジか。かかります、で、まあ、うちですとそれを、まあ、4万ぐらいで、作業ができます。そんなに、はい、あれお客さん出しが4万ぐらいで、あ、そうですね、はい、あ、すいません、はい、それがもちろんあのやり方は一緒なんで、はい、そうなのね。そうです。コンピューターとかそういったものは必要ないの？あそこは特にないですね。はい、そうですか。リセットをかけるとかはないです、ね、そういうのもないんですか？はい、すごいね。オイル交換10万円。そうですね。定価で言ったら、はい、なんかフェラーリの599とかエンツォフェラーリみたいな感じです ね、 そうですね。あれも10万、15万とかぐらい、はい、しますね。はい、へえ、やっぱお金かかるんですね。かかりますね。その他これ点検料っていうのは基本一緒ですか？そうですね、まあ、スーパーカーの部類の金額と同じですね。ああ、はい、まあ、フェラーリとかと大体どれくらいで12点ってことですか？12点だと6万前後ぐらいですかね。あ、まあ、6万円前後ぐらいでいけると、はい、そこのスーパーカーの部類に入るってことですね。そうですね、はい、これスーパーカーだからやっぱその点検が大変なの？だから工賃が高くなる？それももちろんあります。まあ、見るところが多いっていうのもありますし、うん、まあ、あのなんで繊細なんですよね、やっぱ。あの下手にちょっとこう触ったり、テスターも下手に変なとこ入っちゃうと、うん、いろいろとあのよろしくないんで、あ、まあ、そこは結構、時間をかけて点検をする形にはなります。なるほど、はい。まあ、でもオイル交換と点検、はい、まあ、その他消耗品やるやらないは別としても、はい、大体20万円ぐらいざっくり見てもらえばいいって感じですかね。そうですね、はい、わかりました、はい、じゃあちょっとこの辺からまたちょっと今日はメカニカル目線で見ていきたいのと、はい、あと走行シーンも一応ね撮らせていただくんですけど、はい、ちょっと今日は ASMR っぽく、あ、もっと臨場感のある音を、ね、今日撮りたいなというふうに思います。ヤマハの、はい、はい、ね、じゃあまずはどう、これじゃあエンジン開けて得意なところからお話してみますか？はい、ちなみに早速注意点なんですけど、お、言ってください。この、まあ、今エンジン、はい、バンデット閉まってる状態ですけど、はい、ここ今ダクト見えると思うんですよ。丸い、はいはい、丸いダクトありますね。ここに2つ、はい、ここ洗車とかで水入るとアウトです。うん、アウト。ここは水をなるべく入れないでくださいっていう、あのもうそういう風に言われてるんですよ、レクサスで。なんでここ注意なとこですね。先日ね、あのゴミさんが LFA 買っていただいて、はい、ゴミさんがコーティングされる時もですね、はい、その同じようなこと言ったんだけどね、ここはね水入れちゃダメ、はい、そうなんです。雨とかはまあちょっとしょうがない。まあそうですね、基本的にちょっとした雨で伝られる、ね、洗車でホース、あー、これは勘弁してよってことだから洗車機ダメです。はい、当たり前ですけどね。そうですね、はい、なるほど。注意点そこぐらい、はい、ここはそうですね。いいね、はい、どんどん注意点言ってほしいね、はい、営業の人って言わないじゃん、あんまり。まあそうですよねはい、はい、そしてここをね、ここカーボン、はい、ここ一人でやると怖いよね。そうなんですよね。パキとかって言っちゃいそうな気がしてさ、はい、よいしょ、こうかな。でちょっと下げてもらってこうです。はい、はい、これオイル交換は上から下から、どちらも上、フィルターが上にあるので、はい、もうこのど真ん中のこれですね。2つついてる。フィルターがついてます。普通1つだよね。あんまないです、2つついてるのって。フェラーリの612とかそれぐらいですかね。あ、12気筒だから V 点だから、はい、そうですね、そういうことなんかね。はい、へえ。ここを開けるとさらにこの中にカートリッジのフィルターが入ってるみたいな感じですね。フィルターもこれ部品取るときはディーラーさんから取るわけでしょ、はい、あ、そうです、そうです。はい、そこは全然取れるので。そのさっきの10万円っていうのはこのフィルターもセットで、フィルター別で
セットですね。あ、セットで10万円ぐらい、はい、これは別に金額はそんな高いわけではないので。あ、そう、はい、そうですか、はい、まあね、ここはねそうですね、はい、普通のフィルターなんで、はい、そこは。なるほど。あとなんかどうですか、このエンジン見て。あとはそうですね、多分まあ、うん、あのドライサンプなんですよ、はい、でドライサンプって、国産でドライサンプの車って多分これこの LFA か NSX ぐらいしかないと思うんで、そういう意味ではすごい貴重なエンジンじゃないかなって僕は思うんですけど、はい、ちなみに NSX ね、あ、そうですね、ちょうどタイムにこのタイプ R があるわけですよ、はい、前型はでも確かドライサンプじゃないんじゃないですかね、はい、多分現行型ですね、現行型からドライサンプになって、はい、でまあ多分国産で唯一その2台だけだと思うんで、それはなかなかこういうスーパーカーにしか使われないあのエンジンというかそういう構造なんで。なんかポルシェとかもそうだよね。そうですね、はい、なんであのオイルタンクが別でそっちの端っこですね。あ、ここから見えるのかい。ここにあのオイル入れるところが、はは、普通だいたいこういうところにあると思うんですけど。確かにね、はい、ドライサンプだとここにあって、まあ、オイルパンがなくて、うん、エンジンがすごい低くできる、うーん、っていうメリットがある。なるほど、はい、ははですね、まあ、もうちょっと詳しくはぶっちゃけファクトリーで。そうですね、はいはい、そこで車を上げたりとかもしてるんで、うーん、はい、楽しみだね。そうですね、わかりました。じゃあこれを、はい、やっぱ俺カーボンだとちょっと触るの怖いよね。そうですよね、慎重に行かないといかないよね。よいしょ。次はサイド見てみましょう。はい、はい、でこれサイドですね、はい、ちょっとウィングは今ね出してましたけど。そうですね、はい、でこれは、点検するときはやっぱタイヤも外すんだよね。タイヤも外して、そうですね、足回り点検するので、ね、まあ、タイヤとかホイールを、はい、そうですね、ね、いつもイコロさんってさ、ホイールを外すと重さをさチェックしてるんだよね。そうですね、ホイールはポルシェは軽いなとかって言ってたんだけど、はいはい、この LFA のホイールはどうだった？これは、このインチの割にはやっぱ軽いなって思いました。ああ、そう、外してみたい、はい、へ、ただやっぱ太さ、後ろが結構太いですよね、うん、確か305か、305だね、305なんで、ポルシェよりかはでも重かったです。あ、はい、そうなのね。ただ、はい、この太さの中ではやっぱ軽い、うん、軽くされてるなっていうのは印象ありましたね。あ、なるほどね。であとはちょっとインテリアですね、はい、こちらのインテリアはレッドレザーになってるということですね。うん、でカーボンのねパネル、カーボンのステーリングですかね、入ってるという形になってます。でもすごいね、これだけよく AFA が入ってくるよね。そうですよ ね、最近多いですよね、本当に、ね。あ、じゃあちょっと、じゃあエンジンは、じゃあ私の方で、はい、N 様失礼させていただきます。かけましょうかね、スッと。ここなんかエンジンかけるときの注意点とか特にない？これも普通に、まあ、あのそのままぐるって回すのだけは、うん、一回オンにしてあのコンピューター動くの待ってからかけてもらえれば、まあ、どの車も一緒ですね、そこは。ここでやっぱチェックをしていく。あ、そうですね、警告と、はい、あ、それをチェックしないでかけちゃうとなんか故障につながったりする、はい、まあそんな、それで故障につながることはあんまないんですけど、うん、なんであんまりエンジンはよろしくないというか、まだ燃料の圧がかかってなかったりとかもあるんで、はい、あの今アベンダドールとかランボとかさ、はい、もうプッシュスタートじゃない。そうですね、あれブレーキも踏んでエンジンやったらあれも一緒にかかっちゃう、はいはい、だからあれも最初はブレーキ踏まずにスタートボタンを押してアクセサリーオンにして、そこは大丈夫です、うん、あのそれはちゃんと考えられてて、 そのままあのかけてもあのちゃんとかけられる余韻でかけてくれてるんで、そこは大丈夫です。あとアイドリングストップとかもさ、あれ、はい、大丈夫だろうと思う。あれは結構賛否両論あって、うん、あれもまあ何だろう、エンジンを何回も切ったりかけたりとか、うん、ターボモデルとかあったらかかっちゃうとかって思っちゃうんだけど、とかもあるんで、そういうトラブルとかはない。でもそういったトラブルが出始めるのって、まあ、アイドリングストップがついてる車で、うん、実際、まあ、10万キロ近くぐらい行った時にいざエンジンを開けたら、まあ、いろいろ汚れちゃってるだとかすすが溜まってるとかそういうの出てくるんで、まあ、キンキンにアイドリングストップ使ってるからといって壊れるとかっていうのはそんなないですね。長い目で見た時にアイドリングストップってどうなのみたいな感じですね。あるかもしれないですね、はい、なるほど、分かりました。ではこちらもエンジンかけます。あ、いいですね。今走行距離が5600キロ、5700キロ手前ですね。やっぱこの音はいいよね。いいですよね、なかなかいい音を奏でてるかなって思います、本当に。
井上さんも高速で乗ったことあるので、ないです。あ、ない。はい。今日が初になりますね。あ、はい、このね、なかなか楽しみ。堪能してください今日と、はい、でじゃあちょっと温まるまで、はい、このまま後ろも見てみましょうか。はい。でこちら後ろですね。今ちょっとねフォグランプつけたけど、フォグランプ ね右側につくんですね。うん、この辺りね、やっぱナンバー灯が LED でなってない、そのままっていうところが、ね、そうですね、まあ、良かったりするよね。国産らしいかもしれないですね、うん、これ後ろはなんかどう、ポイントはありますか。ここ後ろは、まあ、あのさっきと同じ注意点で言うと、ここもあまり濡らさない方がいいっていう話は聞いています。あ、はい、まあ、どうしてもラジエーターだったり入ってるんで、まあ、多分錆びやすかったりとかもすると思うんで、なるべくここは水が入らない方が、入らないね、はい、注意をしましょうよ、はい、というところぐらいで大丈夫なのか。まあそうですね、うん、特にその実際にバンパー外したりとかそういったことをしたことはないので、はいはいはい、後ろの周りはあまり触ったことはないですね。なるほど、はい、分かりました。ちょっとじゃあウィングを閉じてみますね。はい、ウィングはなんかね助手席側にあるんですけどね、ここにクイーッとね、こういう感じになります。そしてじゃあちょっとここも開けてみましょうか。はい、ここにちょうどバッテリーが確かここにあります。あ、バッテリーここにあるんだ。はい、1つです。はい。プラススターターバッテリーもあったりする。いや、これはないと思います。メインのバッテリーが1つ、はい、バッテリーは普通のサイズなの？特殊なバッテリーではなく。ではなくて、はい。あ、でいけちゃうよと。はい。まあでもバッテリーはなんかちょっとね、純正、そんなことないの？純正した方がいいとかっていう。まあ、純正使いたいですね、でもできれば。そうだよね。はい。あ、そこは。だってあのうちの工場長が言ったのも、なんかメンテナンスって利益取ろうと思ったらいくらでもできるって言ってて、はい、例えばオイルだって安いオイルにすれば全然もう利益は取れるんですけど、はい、やっぱそこはオイルはケチらないでっていう。そうですね。だからオイル、あとバッテリーとかもそうなんだ ね、はいはい、ね、結局安かろう悪かろうになっちゃう。そうですね、ピンキリなんで、そこはいいものを使ってもらいたいと思いますね、こういう車には。わかりました。じゃあちょっと吹かしてみましょうか。はい、踏みます。5000、5000、6000でスポーツ入れて8000。いやーすごいですね。この走ってる時と止まってる時でまた違いますね、音が。どう、この音ってやっぱさ、はい、いろんな欧州車扱ってるじゃないですか、はい、ないよね。ないですね、この F1 並みの音なんで、うん、甲高くて、ね、なかなかないですね、他には。やっぱこの音色は最高だね。そうですね、天使の方向とはよく言ったもので、ね、でいつもだったらこれライトチェックするんですけど、はい、何度もやってるんでちょっと割愛させていただいて、はいね、今日このまま市場に行きたいと思います、はいはい、なのでちょっとイゴルさんにはですね、はい、MSR みたいな形でスピーカーを持ってもらって。あ、なるほど。で途中我々は一切もうコメントしません、うんうん、音だけ堪能する時間、はい、そんな時間を作りながら、はい、今日はですね走行しに行ってみたいと思います、はい、それでは行ってみま す。よろしくお願いします。お願いします。でこれをちょっとした音でもめっちゃ拾っちゃうから。了解です。上着のカサカサがうるさくなるぐらい。そうだね、高速乗ったぐらいのタイミングで、はい、このちょっと ASMR オンでこの辺に、あ、ここに持ってきて、こう、こういうことですね。多分こっちの向きに、縦、こっちの向きの方がいいってことね。こうとこうで前に。ああ、なるほど。そうそう。OK です。で、我々は無言で。なるほど。堪能してもらって。うん、よいしょ。まあ、ここで擦らないのもすごいですね。ね、擦らないんだよね。うんうん、いい意味で窮屈ですね。あ、まあね、守られてる感じというか、ね、はい、ホールド感はある、ね、ホールド感すごいですね。結構入ってきますね、音ね、うん、入るようになってるよね、このフロントから ね、うん、後ろからはほんとマフラー音で、前からはエンジンサウンドが、はいはいはい、いい感じで入ってくるようになって、ね、入ってきますね。逆に言えば遮音性とかはもう考えてないんですかね。
じゃなくて、いや考えてんじゃない、考えててなかったらこんなドア開けしないでしょ外の音は取り入れないけど、うん、エンジン音は取り入れるみたいな感じなんですかね、うんうん、そうだと思う。ちょっとスポーツにしちゃおうかな、次スポーツのところにはオートがあるんだけどね、こっちにはオートがない。あー、オートでスポーツモード切り替わるってことですか。うん、そういうことだと思う。バーンと踏んだら、そうそう、オートに走ってみようか。おお、すごい、だいぶご祈祷になった。ああ、祈祷休止ついてですね。あとこれギアを変えるときは、はい、まあ、バックに入れるときは必ずニュートラルに入れないと入んないのよ。ああ、そうですね。これってやっぱギアがやっぱそっちの方がやっぱり持つからとかっていうこと、やっぱりドライブからバックに変えるっていうのはあんまギアに良くない。あ、まあギアに良くないというかその構造上の問題ですね。この使ってるミッションに関してはニュートラルに入れないとバックに入らないっていうのは、うん、この車に限らずに他の、まあ、スーパーカー系では結構あるんで。ああそう、はい、多分ランボルギーニもそうかな。ランボは入ったと思うんだよね。入りましたっけ、うん、だった、まあそうですね、ミッションがまた特殊っていうのはあるんで、なかなか初めて 乗られる方は分かんないですよね。あれバックどこって、ね、そうね、バック分かんない、サイドブレーキも一緒分かんないんで、ね、見えないんだよね。そう、奥まってて、うん、なかなか。さて、じゃあちょっと高速入りますんで、はい、ここからは ASMR お楽しみください、はい、こちらですね。キットにいるかと思うぐらいな感覚になりますね、この音、うん、いや行動でこの音を聞けるのなかなかないです。そうだよね、いや、いい音ですね。いい音だよね。でも本当なんかそのアクセルペダルのちょっと踏み方はめちゃめちゃデリケート、はい、あー、ね、結構シュンってすぐ、そうだからガクガクンってなっちゃうような感じ、はいはいはい、まあ、レスポンスがちょっと良すぎるみたいな感じですかね、うん、それはあるね。でもここまで乗ったのは初めてでしょ。いや初めてですよ。こんなに高回転の音を生で聞いたのは初めてなんで、はい、でまたこれすごいのは窓を開けても、はい、閉めても、はい、なんかむしろ閉めてる方が音いいんじゃないかぐらい中に入ってくる、なるほど。それ次は窓を開けての ASMR、はい、ちょっと風が入っちゃうから難しいかもしれないけどね。低めで、これも編集も大変だよ。もう音声こっち変えてこっちにして、そうですよね、切り替えしないといけないからやるからね。すごいマイク、もう本気です
この音をこれで聞けるの他ないですもんね。ね、はい、一番生に近い多分音が。ASMR、まあ、前からやってみようと思ってやってんだけど難しいんだよね、はい、そうですよね。では広い、はい、ちょっと手汗かきやすいんで白手しますね。わかりました。制約済みなんですよ。そうだね。滑んない。大丈夫。みんなでも。いやでも。基本的に白地みたいな。手汗かくと手汗で滑るんですよ。どの道。あんまりかいちゃうと。こういう面がツルツルだと。ペラよって面白いことやってんな。ちょっとシート動かして。どうぞどうぞ。ではでは、ドライビングスタートと。はい。この試乗コース初めてだよね。そうですね。試乗場。僕は、はい。黒沢までは。ここ左ね。はい。今はオート。今は1回だけギア落としました。多分マニュアルモードになっている感じですね。車幅やこれのサイズ感は全然普通になれる。あ、全然そんな気にするほどでもない。幅で2メーターはないですよね。ありましたっけ？2メーターないかな。ギリギリないぐらいです、うん、なんか自分で
マニュアルモードで切り替えるとき、ここはあんま見ないで音で判断することが多いです。なった時に思ってる回転数低いなって感じはしますね。そう。じゃあのスポーツも入れちゃって。上に。上に。V8 みたいな低い音好きなんですけど、うん、昔ゲームやってて、Need for Speed ってわかりますよ、うん、わかる。あれで、まあ、ある程度進めていくと高級車乗れるようになるんですけど、うん、あれでポルシェのカレラ GT が出た時に、うん、あのまあ、ゲーム内で乗った時に、うん、めちゃくちゃ甲高い音をするんですよ、カレラ GT。 そうだよね、カレラ GT ファンみたいな音する。そうそうそう、すごいいい音だなって思ったんですけど、それとすごい似てるなって感じしますね。これ真ん中、はい、クラウドに行っちゃった。
はい、ということで、はい、いかがだったでしょうか。バッチリ撮れてるといいんだけどね。そうですね。だいぶやっぱ前いい音するね。前からしますね、やっぱり、うん、この音はほとんどが前です。まずは今回ですね、お車をご提供いただきました、はい、N 様、はい、本当にいつもありがとうございます。ありがとうございます。もうね、これだけじゃないですよ、はい、SVJ だったり997の GT3RS だったり、はい、もう何回もねレビューさせていただいておりましてですね、はい、今回また改めて LFA をこのようにご紹介させていただきました。はい、まあ、いつもね私は何回も走法やってるんで、はい、イゴルさん初めてね、はい、LFA 乗ってみてどうだったかというのを100点満点でレビューをお願いします。わかりました。はい、100点満点で97点ですね。はいはい、理由を教えてください。まあほぼほぼ100に近い点数なんですけど、うん、まあやっぱ乗っててこの、まあ、整備してでもエンジンのやっぱ仕上がりが素晴らしいのと、うん、まあ乗っててこの楽しさといい、うん、この車以外でまず絶対聞けないであろうこのエンジンも、うんうん、やっぱり乗ってて楽しいですし、うん、まああのなんだろう、乗り心地だったりとか実用性とかは全部置いといて、うん、その単純に、まあ、レクサスが一番こだわった車、うん、もうなんなら国産車の中でもトップって言っていいほどのスーパーカーの中ではやっぱり、うん、なんだろう、もう点数としてはもう100点近く出せるかな、はあはあ、もうなんだろう、 LFA のって何の略詞か分かります？レクサスフューチャーアドバンス。あ、知らないんですけど。知らないんですけど、もう LFA はレクサスファイナルアンサーだと思ってるんで、これがレクサスが言う、もう答えだみたいな感じなのかなって僕は思ってるんで。うん、なるほど、はい。じゃあなんで100点じゃないの？そこは、100点ってなかなか、何も不満のない車ってないじゃないですか。で僕も、まあ、もちろん、うん、あのこれを乗ってるわけではないんで今ちょっと乗っただけなんで、うん、100点と言い切れる車ってなかなか僕は多分出せないと思うんで、うん、多分いざ乗ったら不満点は出てくると思うんですよ、うん、なのでそう100点っていうのはまあ言えないかなっていう。なるほどね、わ、はい、かりました、はい、ありがとうございます。まあ、私はあのいつもやってますので、そちらご覧いただけると多分あの100点ですって。あ、そうなんですね、言ってると思うんでいつも、はい、ですね、はい、あと今ねあの金額ももう1億円以上はしてきます、はい、そうですね、はい、今ねちょっとこれレビューしながら助手席って初めて乗ったんだけど、うん、初めてかな、初めてじゃないか、こういったねビス一つ取ってもレクサスって書いてあるの、こう、あ、文字がちっちゃい文字で、ね、はいはいはい、こういうところだなと思ってすごいこだわりを感じますね、細部に至るところまで、ね、だから本当レクサスの集大成といっても過言ではない、そうですね、そんな車ですし、はい、まあね、あの日本は、ね、日本車だからっていうのもあるかもしれないですけど、はい、やっぱりなんかね各メーカーこういうスポーツカーの中でのスーパーカーみたいなものをなんかこれからも出していってほしいなというふうに思いました。そうですね、とはいえだってこの車だって2年間しかね生産されてなくて、はい、限定で500台しかないっていうね、貴重なお車なんで、ぜひとも大切に乗っていただき、また売却するときはロペライオンに、 そして LFA の高価買取はこちらでございます、0120オーハローいい車ということで、はい、よろしくお願いいたします、はい、それでは皆様ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。